2026年、法廷に静寂が訪れた。裁判長の声が重く、ゆっくりと響く。被告人を無罪とする。その瞬間、男は動けなかった。膝から崩れ落ちそうになるのを必死にこらえた。傍聴席からおえつが漏れる。妻が両手で口を覆って泣いていた。娘は席から飛び出して父親に抱きついた。男の名はキム・ジョンホ、元刑事。かつて市民を守るために生きた人間だ。しかし彼はその信念ごと8年間奪われた。無実のまま獄の中で法廷を出ると冬の光が差し込んでいた。冷たい空気が頬に触れた。それがどれほど久しぶりの感覚だったか言葉にならなかった。リポーターズたちが殺到する中、彼はただ空を見上げた。涙はもう出なかった。8年分の涙はとっくに枯れていたから。私の指紋が現場から検出された。あの証拠は私自身が捜査した事件のものだったんです。その言葉の意味をあなたはまだ理解できないかもしれない。なぜ捜査した刑事の指紋が23年後に証拠として蘇ったのか。なぜ真犯人は別にいたのに彼が8年も服役しなければならなかったのか。すべての始まりは2003年一件の強盗事件だった。あの頃キム・ジョンホはまだ普通の刑事だった。朝コーヒーを飲んで家族に行ってきますと言って職場へ向かうごく当たり前の日常を生きていた。の言葉の意味をあなたはまだ理解できないかもしれない。なぜ捜査した刑事の指紋が23年後に証拠として蘇ったのか。なぜ真犯人は別にいたのに彼が8年も服役しなければならなかったのか。すべての始まりは2003年一件の強盗事件だった。あの頃キム・ジョンホはまだ普通の刑事だった。朝コーヒーを飲んで家族に行ってきますと言って職場へ向かうごく当たり前の日常を生きていた。彼は当時38歳だった。刑事になってもう13年が経っていた。同僚たちからは現場の感覚が鋭い男と呼ばれていた。派手な出世とは無縁だったが地道に誠実に職務をこなしてきた。それが彼の誇りだった。自宅はソウル郊外の小さなアパートだった。妻のスヨンと小学生の娘がいた。週末には近所の公園で娘と一緒にバドミントンをした。夕食はできる限り家族と食べるようにしていた。忙しい刑事の仕事の中でそれだけは譲れないことだった。夢があった。定年まで勤め上げて娘の結婚式に制服姿で出席すること。ささやかな夢だった。でも彼にとっては何よりも大切な夢だった。2026年の今となってはその日常がどれほど貴重だったか誰もが気づく。しかしあの頃の彼にはまだわからなかった。平穏な毎日が音もなく崩れ始めていることを。そして2003年の秋、一本の電話が彼の人生を変えた。2003年秋、ソウル郊外の住宅街で深夜の強盗事件が発生した。被害者は60代の独居老人。玄関をこじ開けられ現金と貴金属が奪われた。幸い命に別状はなかった。しかし被害者の証言は断片的で犯人の手がかりはほとんどなかった。その事件を担当したのが当時38歳の刑事イ・ジョンホだった。彼は誰よりも早く現場に駆けつけた。証拠を採取し聞き込みを重ね地道な捜査を続けた。しかし犯人は見つからなかった。事件はやがて迷宮入りとなった。それから23年が過ぎた。2026年春、定年まで残り1年を切ったイ・ジョンホのもとに突然捜査員たちが現れた。イ・ジョンホさん、2003年の強盗事件について話を聞かせてほしい。最初彼は意味が理解できなかった。あの事件なら自分が担当した。もちろん覚えている。しかしなぜ今さら。捜査員たちの表情は硬かった。あなたの指紋が現場から検出されています。沈黙が部屋に満ちた。指紋、確かに自分の指紋は現場にある。当然だ。自分が
直接操作したのだから。しかし、彼らが示した証拠記録には、奇妙な点があった。採取日時が、事件発生の3日後ではなく、初動捜査の時刻と一致していたのだ。記録の上では、彼が現場にいたのは、犯行が起きたとされるまさにその時間帯だった。誰かが、記録を書き換えていた。しかし、それを証明する手段が、当時の彼には何もなかった。同僚たちは口をつぐんだ。上司は目を合わせなかった。そして、23年前に自分が丹念に集めた証拠が、今度は自分自身を縛る鎖となって締め付けてきた。彼は、自分が逮捕した容疑者と同じ椅子に座らされた。あの頃、容疑者たちはこんな気持ちだったのだろうか。無実を叫んでも、誰も聞いてくれない。あの静寂、そして、逮捕状が執行された。果たして、真犯人は誰なのか。なぜ、証拠は書き換えられていたのか。次回、ついに始まる裁判の中で、さらに衝撃的な事実が明らかになっていく。自分が集めた証拠が、今度は自分を縛る鎖になった。2026年。その日、パク、ジョンは手錠をかけられた。かつて自分が何度も使ったあの取り調べ室に、今度は容疑者として連れて行かれた。椅子の感触は、昔と変わらなかった。しかし座る立場が、全く違った。あなたの指紋が、現場から検出されました。捜査官の声は、事務的だった。淡々としていた。感情がなかった。パク、ジョンは静かに答えた。私が直接捜査した事件の現場です。指紋が残っていても当然ではないですか。しかし、捜査官の目は変わらなかった。彼の言葉は、最初から信じられていなかった。IMG、証拠書類が積み上げられていった。2003年の強盗事件、被害者の証言、現場写真、そして問題の指紋鑑定書、すべてが、パク、ジョンを犯人として指し示していた。しかし、ここに奇妙な点があった。最初の捜査記録と、今回提出された鑑定書の間に、微妙な差異があった。日付の記載が、一部で食い違っていた。捺印の形式も、わずかに異なっていた。パク、ジョンウの弁護人は、この点を法廷で訴えた。証拠が改ざんされている可能性があります。しかし裁判所は、それを認めなかった。IMG、裁判は、3ヶ月で結審した。無実を叫ぶ元刑事。しかし法廷に響いたのは、有罪の判決だった。懲役8年。法廷を出るとき、パク、ジョンは空を見上げた。晴れていた。何事もなかったかのように、空は青かった。無実を信じてくれる人間は、ほとんどいなかった。かつての同僚たちは、沈黙した。被害者遺族は怒りをぶつけた。メディアは、腐敗刑事、と書いた。誰も、聞いてくれなかった。IMG。そして週刊の日がやってきた。鉄の扉が閉まる音が、廊下に響いた。その音が消えた後に残ったのは、静寂だけだった。鉄の扉が閉まった。その音は、廊下を伝って消えていった。しかし、パク、ジョンウの耳の中では、その音がいつまでも鳴り続けた。週刊初日の夜、彼は天井を見つめた。眠れなかった。かつて自分が被疑者を連行した、あの手錠の冷たさを思い出した。今、その冷たさは自分の手首に刻まれていた。刑務所の朝は、早い、起床の合図とともに、無機質な一日が始まる。食事、作業、点呼、それが繰り返された。来る日も、来る日も、最初の1年は、怒りがあった。この怒りだけが、自分を支えていた。俺は無実だ。という言葉を、毎晩心の中で繰り返した。しかし2年目に入ると、その怒りさえ、少しずつ薄れていった。面会に来る者は、ほとんどいなかった。かつての同僚は誰一人として現れなかった。20年以上共に働いた仲間たちが、まるで存在しなかったかのように、消えていった。妻からの手紙だけが届いた。最初は週に一度、やがて月に一度、そして、ある時期から、それも途絶えた。彼は、その最後の手紙を何度も読んだ。便箋の端が、擦り切れるほどに、3年が過ぎた頃、彼はほとんど言葉を発しなくなった。他の受刑者たちからは、幽霊みたいな男、と呼ばれた。食事をして、作業をして、眠る。それだけが、彼の一日だった。しかし、
それでも彼は一つのことをやめなかった。毎朝、目が覚めるたびに、自分に言い聞かせた。俺はあの現場にいなかった。俺はやっていない。と、その言葉が、かろうじて彼を人間につなぎ止めていた。5年目の冬、一枚の手紙が届いた。差出人の名前を見て、彼は目を細めた。見知らぬ名前だった。しかし、その文面の最後にある一行が、彼の手を震わせた。あなたの事件を、もう一度調べている者がいます。捨てられたはずの希望が、再びどこかで息をしていた。5年が過ぎた冬、一枚の手紙が届いた。差出人の名前は、見知らぬ女性のものだった。彼女の名前は、パク・ソヨン。市民の権利を守るために活動する、小さな法律支援団体のスタッフだった。手紙にはこう書いてあった。あなたの件を、私たちは見ていました。あなたが正しいと、信じている人間がいます。と、彼は何度もその文章を読み返した。読むたびに、目の奥が熱くなった。外の世界では、彼の家族が動いていた。妻のユジョンは、仕事を辞めた。2つのアルバイトを掛け持ちしながら、弁護士費用を工面し続けた。息子は毎週末、面会に訪れた。父の顔が日に日に老けていくのを、黙って見守りながら、お父さん、諦めないで、その一言だけを残して、帰っていく息子の背中を、彼は鉄格子越しに見送った。弁護士の名前は、キム・テヒョン。国選ではなく、視線で引き受けた人物だった。彼は言った。この事件には、おかしな点がある。証拠の記録に、明らかな矛盾がある。と、キム弁護士は、独自に調査を始めた。当時の捜査資料を1枚ずつ洗い直した。証拠として提出された指紋の記録に、ある不自然な上書き痕を見つけたのは、調査を始めてから3ヶ月後のことだった。市民団体も動いた。SNS では、彼の無実を訴える声が広がり始めた。元刑事が冤罪で服役している。という記事が、いくつかのメディアに取り上げられた。世間はまだ半信半疑だったが、確実に風向きが変わりつつあった。刑務所の中でも、彼は変わらなかった。毎朝、自分に言い聞かせた。俺はあの現場にいなかった。と、その言葉だけが、彼を人間としてつなぎ止めていた。そして2026年の春、一つの報告書が届いた。キム弁護士からの封書だった。中には、一枚の鑑定書が同封されていた。それは、当時の証拠として使われた指紋サンプルを、最新の技術で再鑑定したものだった。結果は、衝撃的だった。その指紋は、彼のものではなかった。次回、新たな証拠が、23年間眠り続けた真実の扉を、静かにこじ開ける。2026年3月、キム弁護士から届いた封書を、ジョンは震える手で開いた。中に入っていたのは、たった1枚の鑑定書だった。しかしその1枚が、23年間積み上げられてきた事実を根底から揺るがすものだった。鑑定書には、こう記されていた。再鑑定の結果、当該指紋サンプルは、被告人ジョンウのものと一致しない。彼は、その文字を何度も読み返した。何度も、涙が出なかった。感情が、もう動かなかった。ただ、白い紙の上の黒い文字だけが、静かにそこにあった。話は、2026年1月に遡る、ある内部告発者が、弁護団に接触してきた。その人物は、かつて同じ警察署に勤めていた元刑事だった。彼は言った。2003年の捜査記録に、不自然な点がある。証拠の保管記録が、二重になっている。弁護団はすぐに動いた。裁判所に対し、証拠物件の再鑑定を申請した。当初、検察はこれを強く拒んだ。すでに確定した証拠だ。と、しかし、内部告発者が提出した資料は、無視できるものではなかった。保管記録の改ざん、証拠ラベルの書き換え、そして、本来廃棄されるはずだった指紋サンプルが、なぜか別の袋に入れ替えられていた痕跡。裁判所は、再鑑定を認めた。最新の DNA 鑑定技術と、高精度の指紋照合システムが、23年前の証拠をゼロから洗い直した。結果は、明白だった。現場に残されていた指紋は、ジョンウのものではなかった。それどころか、
別の人物の DNA が証拠袋の内側から検出された。その人物の名前はデータベースに登録されていた。2003年当時、同じ事件の関係者として一度は浮かびながら、なぜか捜査線上から消えていた、ある男だった。ジョンウは、窓の外を見た、春の光が差し込んでいた。8年間、彼が見てきた空とは、違う空だった。真実は、ずっとそこにあった。ただ、誰かの手によって、深く埋められていただけだった。そして今、その扉が、静かに開こうとしていた。次の最新公判で、全てが明らかになる。次の最新公判の日が、ついに訪れた。法廷の空気は、重く張り詰めていた。傍聴席は満員だった。ジョンは、被告人席に静かに座っていた。8年間、彼はこの日のために生きてきた。弁護側が提出したのは、1枚の鑑定書だった。最新の DNA 技術による、指紋の再照合結果だった。2003年の事件現場から採取された指紋のうち、これまで、ジェの指紋、とされていた一点、その分析に、重大な誤りがあったことが証明されていた。検察側は動揺を隠せなかった。さらに弁護団は、もう一つの証拠を突きつけた。当時の捜査記録の中に、意図的に削除されたページが存在していた。そのページには、別の人物の名前が記されていた。2003年当時、同じ事件の関係者として一度は捜査線上に浮かんでいた男。なぜか、途中で記録から消えていた人物だった。その男の名前は、パク・サンヒョン。当時、現場近くで目撃されていた。しかし、担当刑事によって、関係なし、と判断され、書類から抹消されていた。その担当刑事こそが、後にジョンを逮捕した人物と、同一だった。法廷が、静まり返った。誰もが、その意味を理解していた。証拠は、作られていた。ジョンを陥れるために、8年前から、周到に準備されていた。裁判長が、マイクに向かった。声は、低く、しかし明瞭だった。本件において、有罪の根拠となった物的証拠の信用性は、著しく損なわれている。その言葉が、法廷に響いた。ジョンは、目を閉じた。涙は出なかった。ただ、長い息を、静かに吐いた。8年間、彼は叫び続けた。誰にも届かなかった。それでも、彼は諦めなかった。真実は、消えていなかった。ただ、誰かの手によって、深く埋められていただけだった。そして今、土の中から、光が差し込もうとしていた。最新の判決は、次の公判に持ち越された。しかし、誰の目にも明らかだった。この裁判の結末が、どこへ向かっているのかが、無罪。その2文字が、ジョンウの胸の中で、静かに、しかし確かに、灯り始めていた。次回、無罪判決の瞬間と、その後に彼を待ち受けていた、もう一つの現実、無罪。その判決が言い渡された瞬間、ジョンは動けなかった。泣くことも、叫ぶことも、できなかった。ただ、膝から力が抜けて、そのまま床に崩れ落ちた。8年間、2920日以上、彼は奪われた。刑務所の壁の中で、時間だけが、音もなく流れ続けた。釈放の日、彼を迎えたのは、白髪が増えた妻と、背丈が伸びた息子だった。3人は、しばらく何も言えなかった。ただ抱き合って、肩を震わせた。言葉など、必要なかった。しかし、外の世界は、彼が思っていたよりも、はるかに冷たかった。元受刑者、という烙印は、無罪判決を受けても、簡単には消えなかった。近所の視線が変わった。仕事の面接で、理由もなく断られ続けた。かつての同僚たちは、連絡をよこさなかった。警察官として誇りを持って歩いてきた道が、もう戻れない場所になっていた。国からの保証金は、最終的に支払われた。しかしその金額は、8年間失った時間には、到底釣り合わなかった。お金で買い戻せるものなど、何一つなかった。息子が幼稚園に通う日々を、見ていない。妻が一人で泣いた夜を、知らない。老いた父が息を引き取った瞬間も、そこにいられなかった。それらはすべて、もう、
取り返しがつかなかった。ジョンはその後、冤罪被害者の支援活動を始めた。自分と同じように、証拠の歪みによって人生を奪われた人々の声を集め始めた。私が経験したことを次の誰かに繰り返させてはいけない。彼はそう語った。静かな声だった。怒りではなく、決意の声だった。ただ、夜になると、今も眠れないことがある。と彼は言う。あの取調室の冷たい椅子の感触が、夢の中に戻ってくる。と、無罪は証明された。しかし、心の傷は、判決文では言えやせなかった。変わったものと、変わらなかったもの、その両方を抱えながら、ジョンは今日も、生きている。そしてこの物語には、もう一つだけ、語り残したことがある。証拠を操作した、あの人物のその後だ。次回、エピローグ、すべての真実が出揃った時、この事件は本当の意味で、幕を閉じる。証拠を操作した人物は、結局、起訴されなかった。時効という壁が、すべてを飲み込んだ。法律は、ジョンを救った。しかし同じ法律が、真の加害者を守ることにもなった。それが、この事件の最後の皮肉だった。ジョンは今、静かな場所で暮らしている。警察官としての職には、二度と戻らなかった。戻れなかったのではない。戻らない、と決めたのだ。8年間、彼が失ったものは、自由だけではない。妻との時間、子供の成長、そして、自分自身への信頼。判決文には、無罪と書かれた。しかし彼の記憶の中では、今もあの留置場の椅子の感触が残っている。ここで、あなたに一つだけ問いたい。もし、あなたが同じ立場だったとしたら、信じていたシステムに、裏切られたとしたら、それでも、声を上げ続けることができるだろうか。正義はいつも遅れてやってくる。そして時に、遅すぎることもある。この物語は終わった。しかし、世界のどこかで、今も同じ戦いを続けている人がいる。最後まで、見届けてくれてありがとう。